ち薄き宿命に泣く妻。私は夫婦共稼ぎで気楽に働いて三人楽しく日を過ごすことができればと、そればかりを願っているのです。欲望に走り妻を忘れた男。ああ醍醐味だ。ああ天国だ。香水を秘めた魔性の女。でももうあなたは私のものになりました。これから私のために命を尽くしてくださらなければいけない。儚い野望の幻に取り憑かれた男。大きな望みを持たずに出世ができるか。望みは大海の如しか。運命の濁流に転落する女。女房がこんなに落ちぶれてもお前が出世すればそれでみんな帳消しだ。さあ今夜お前もお客になって公儀をさせてもらった方で落ちぶれ女この私をお買いよ。私はこの声を聞くたびに体が震えるのです。呪いの声です。断ち切れぬこの世の執着の声。抱いてください。その声は憎らしい憎らしい。死にきれなかったんだ死ねなかったんだ。美しい幻想と厳しい現実との交錯を背景に、巨匠溝口賢治が情熱を傾けて描き尽くす生々しい人間の姿。